はいどうも、なおちんです。さあ、今日もゼルダの伝説をやっていきましょう。今日ですけども、高速移動できる乗り物を作ってみました。これですね。一見、鍵みたいな形をしてますけども、これかなり、移動しやすいです。では、早速乗ってみましょう。行くぞ。操縦席までね、すぐ到着できるっていうのもいいですよね。行きまーす。こんな感じです。ちょっと待ってね。OK。行きましょう。横が、炎になってて、まあ、一応敵もね、倒しながら移動できるっていう感じにしてます。あー、引っかかった。あれ、横の棒邪魔だったな。横の棒がなければ、もっと移動が、スムーズになるね。うん。あれがあると敵は倒せるけども、引っかかっちゃうんだよね。うん。なので、あれはない方がスムーズに行くっぽい。これがいい。これが、ベストな形か。それでは、作り方の説明ですね。タイヤを2つくっつけます。で、真ん中になるタイヤの周りに車輪を8個つける。で、タイヤと逆側の方に起き上がりこぼしをつけて、その上に板と操縦席ですね。この板があることによって操縦席に登りやすくなりますので、つけた方がいいですね。石の板でもいいのかな？まあ木だったらちょっと燃える可能性があるんだけども。まあいいんじゃないですか？で、周りに、砲台とかもね、つけていいとは思うんですよ。でも、砲台つけちゃうと、ちょっと移動が微妙になるのかな。なので移動だけを考えると砲台とか武器なんかはつけない方が良さそうです。まあちょっとぐらいつけてもいいのかな。この操縦席の目の前にレーザーとかはつけてもいいのかもしれませんね。はい、ということで今日は高速移動できるバイク的なやつ作ってみました。ではまた別のやつ作っていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。